今日も一日誰かの頼まれごとで終わってしまった。自分の時間はどこへ消えたんだろう。なぜ私ばかりこんなに気を使っているのに報われないんだろう。もしあなたが常に良い人であろうと努力し、周囲の期待に応えようと必死になっているなら、この話はあなたの人生を大きく変えるかもしれません。今回は良い人を辞めた途端、なぜか周囲から応援され助けが集まるようになる人々の驚くべき心理学的秘密を解き明かします。あなたは本当の自分を犠牲にしてまで良い人を演じ続けていませんか？その行動、実はあなたを苦しめるだけでなく、周囲からの真のサポートを遠ざけているかもしれません。私たちは幼い頃から親切にしなさい、みんなと仲良くしなさいと教えられて育ちます。これは社会で生きていく上で大切なことのように思いますが、落とし穴があるのです。心理カウンセラーの中島拓司氏も指摘するように、良い人であろうとする人は自分の価値を他人からの反応に見出す傾向があります。好かれたい、褒められたい、必要とされたいという強い思いがあるからです。自分の本音を隠し、他人のために行動することで一時的な満足感は得られるかもしれません。しかしそれは長続きしません。あなたは次第に疲弊し、心が満たされない状態に陥るでしょう。この良い人の心理は、他人の期待に応えることでしか自分を肯定できない他人軸の生き方へとつながります。人心科医富氏も、他人軸の生き方は後悔の大きな原因となると述べています。自分の人生の舵を他人に委ねている状態では、真の幸福は訪れません。では、なぜ私たちは良い人を辞めることにこれほど大きな抵抗を感じるのでしょうか。それは、良い人を辞めると悪い人になると無意識に思い込んでいるからです。心理カウンセラーの根本幸幸氏によれば、自分の中に悪い人という思い込みが存在し、それを出すと嫌われる、攻撃されるという恐れが隠れているのです。しかし、この恐れを乗り越えなければ、あなたはいつまでも他人の評価に縛られ、本当に応援される人にはなれないでしょう。あなたは良い人であることで、知らず知らずのうちに周囲から真のサポートを遠ざけているかもしれません。そのメカニズムを具体的に見ていきましょう。まず、過度な良い人は自分の弱みや悩みを隠しがちです。常に完璧であろうとするため、人前で助けを求めることを躊躇します。しかし、人間は誰しも完璧ではありません。助けを求めることは決して恥ずかしいことではなく、むしろ人間関係を深めるチャンスなのです。応援される人の共通点として、素直に助けを受け入れる人が挙げられます。頼られることで人は役に立てたと感じ、その人に好意を抱くものです。騒音の調査によると、自分で全部やろうと突っ張る人は周りが関わる余地を見失い、応援したい気持ちが芽生えにくいとされています。次に、良い人は他人の領域に過度に踏み込みがちです。相手が困っているように見えると、頼まれてもいないのに手を差し伸べようとします。これは一見親切に見えますが、相手からすればおせっかいと感じられることもあります。相手の自立性を奪い、自力で解決する機会を奪ってしまうのです。心理学における境界線、バウンダリーの概念は、この問題を明確にします。境界線とは、個人が他者とどのように関わるかを定める目に見えない線のことです。NPO 法人ココテリは、バウンデリが曖昧だと、他人の感情や問題を自分のことのように背負い込み、感情的に疲労すると指摘しています。そして最も重要な落とし穴は、良い人が周囲に偽りの親切を与えがちでることです。本心とは裏腹に相手の顔色を伺い、不本意な行動をとってしまいます。この偽りの親切は相手には伝わります。言葉や行動の裏にある不自然さを感じ取り、真の信頼関係が築きにくい原因となるのです。例えば、職場で女性を車に乗せる男性の心理を分析した記事では、単なる親切と好意を見極めるポイントとして自発性の強さを挙げています。
本心からの行動でなければ、相手は無意識のうちに違和感を覚えます。あなたの親切は相手にとって負担や不信感につながりかねません。また、良い人はしばしば自分が与えるばかりで受け取ることを苦手とします。これは偏方性の法則のバランスを崩すことになります。偏方性の法則とは、人から何かを受け取ると、その行為に対して何かを返したいという義務感を感じる心理的メカニズムです。あなたが常に与えるばかりで受け取らないでいると、相手は借りを感じ続け、関係が不均衡になります。相手はお返しできないことに罪悪感を抱き、次第にあなたから距離を置くようになるかもしれません。これは真のサポートとは真逆の状況です。この良い人の行動は、最終的に誰も助けてくれないという孤独感を生み出します。周りには人がいるのに、なぜか孤立していると感じるのです。これはあなたが自分自身の感情やニーズを抑圧し、他人との間に見えない壁を作ってしまっている状態と言えるでしょう。良い人をやめることは決して悪い人になることではなく、それは自分自身と他人との健全な境界線を築き、真の人間関係を育む第一歩なのです。良い人をやめ、応援される人になるためには、まず自分と他人との間に健全な境界線を築くことが不可欠です。境界線とは、物理的な空間だけでなく、感情、時間、知的領域など多様な側面で、ここまでが私、ここからがあなたという区切りを明確にすることです。例えば、無理な頼み事をノーと断ること。これは相手を傷つける行為ではなく、自分の時間とエネルギーを守るための自己尊重の意思表示です。ノーと言うと見捨てられるという恐れは、多くの場合、私たちの内なる不安から来ています。しかし、本当にあなたを大切にする人は、あなたの境界線を尊重するはずです。健全な境界線は依存的な関係性を減らし、お互いの自立を促します。これにより、より対等で尊重し合える人間関係が生まれるのです。次に重要なのは自己開示です。自分の考え、感情、価値観、そして弱みさえも適切に他者に伝えること。多くの人は弱みを見せたら嫌われると考えがちですが、実際はその逆です。自分の弱みを正直に話すことで、相手はあなたに親近感を抱き、信頼を深めます。リーダーシップにおいても自己開示は非常に重要です。株式会社チェンジの事例では、マネージャーが自身の失敗談を共有することで、部下との信頼関係が構築されたと報告されています。自己開示は相手にも自己開示を促す自己開示の偏方性という心理効果を生み出します。あなたが心を開ければ、相手も心を開きやすくなります。この相互作用が表面的な付き合いではない深い信頼関係の基盤となります。ただし、自己開示は何でも話せばよいというものではありません。自分の感情や価値観を言語化するための自己理解が不可欠です。自分の強みだけでなく、過去の失態談や葛藤を語ることは、最も伝わる自己開示の素材となります。そして、良い人をやめることで、あなたは自分の内なる声、つまり自分軸を取り戻し始めます。自分軸とは、他人の評価ではなく、自分が心から納得して選択している状態です。この状態があなたを真に自立した存在へと導きます。自分軸で生きることは、自分の幸せを追求することであり、それが結果的に周囲の人々にも良い影響を与えます。まるで自分自身が心地よい音欲を奏でる楽器のように、その音欲に共鳴する人々が自然と集まってくるイメージです。この自己開示と境界線の確立は、あなた自身の心理的安全性を高めることにもつながります。自分の意見が尊重され、受け入れられると感じる環境は、安心して仕事や人間関係に取り組むことを可能にします。ハーバード大学のエドモンドソン教授が提唱した心理的安全性は、チームメンバーが対人関係上のリスクを取ることに不安を感じない状態をします。
個人レベルでの心理的安全性の確保は、あなたの心を安定させ、本来の能力を最大限に発揮できる状態を作り出すのです。応援される人になるためには、ギブアンドテイクのバランスを正しく理解し、そして揺るぎない自己肯定感を育むことが不可欠です。偏方性の法則は、あなたが何かを与えれば相手も何かを返したくなるという心理です。しかし良い人はこの法則を誤解しがちです。見返りを期待して与える偽りのギブではなく、純粋な気持ちで与える真のギブがやがて大きなテイクとなって返ってきます。例えばビジネスシーンで試供品を配る行為は、この偏方性の法則を巧みに利用したものです。人は無償で何かを受け取ると、購入という形でお返しをしたいと感じます。人間関係においても同様です。あなたが相手に尊敬、信頼、共感を与えれば、それらは必ずあなたにも返ってくるでしょう。そして応援される人の根幹にあるのは自己肯定感です。自分を信じ、自分の価値を認める力。自己肯定感が高い人は、他人からの評価に一喜一憂せず、自分自身の判断基準を持っています。心理カウンセラーの中島恵氏は、人を応援することは自分を応援することになると語ります。他者を応援する姿勢は、自分自身の自己肯定感を高め、結果的に周囲からも応援される存在へとつながるのです。自分を肯定してくれる存在を見つけるのが難しいなら、まずは自分自身を肯定することから始めるべきです。自分は存在していていいんだと静かに受け入れること。能力の高さや他者評価ではなく、あなたが今ここにいるだけで十分に価値があるのです。自己肯定感が高まると、ミラーリング効果により周囲もあなたを肯定し始めます。自分を信じれば他もあなたを信じるようになる。これは人間関係の根源的な真理です。まるであなたが光を放てば、その光に引きつけられて人々が集まってくる、そんな磁石のような効果が生まれるのです。また応援される人は自分のビジョンを明確に持っています。自分が何をしたいのか、どこに向かいたいのかがはっきりしているのです。明確なビジョンは周囲の人々に共感を呼び、応援の輪を広げます。人々はあなたの夢を一緒に追いかけたいと感じるようになるでしょう。それでは今日からあなたも良い人を辞め、応援される人へと変わるための具体的な5つの実践をご紹介しましょう。1つ目、小さなノーから始める。無理な頼まれごとにはまず少し考えさせてくださいと一呼吸を置き、断る勇気を持つこと。2つ目、自分の弱みをオープンにする。完璧な自分を演じるのではなく、困っていること、悩んでいることを信頼できる人に打ち明けてみましょう。3つ目、相手の自立性を尊重する。相手の課題にすぐに手を出さず、まずは何かできることはありますかと尋ね、相手の意思を尊重すること。4つ目、見返りを求めないギブを習慣にする。純粋な親切心で小さな手助けや感謝の言葉を惜しまないこと。例えばボランティア活動の参加は利他的な動機だけでなく、自己成長や社会とのつながり、自己表現の機会を得るなど多様な側面があることが研究で示されています。純粋なギブはあなたの内面を豊かにし、それが結果的に他者からの応援を引き寄せます。これはまさに真の偏方性の法則です。5つ目、自分のビジョンを明確にする。自分が本当に何をしたいのか、どうなりたいのかを言葉にし、周囲に発信すること。この5つの実践は最初は抵抗を感じるかもしれません。しかしこれらを続けることで、あなたは徐々に自分軸を取り戻し、揺るぎない自己肯定感を築き上げることができます。そしてあなたの周りにはあなたの本質を理解し、心から応援してくれる人々が集まってくるでしょう。あなたが良い人を辞めたとき、真のサポートの輪が広がるのです。この動画があなたが自分らしく輝き、
周囲から心から応援される人生を歩むきっかけとなれば幸いです。あなたの人生はあなただけのものです。ぜひ自分を大切にしてください。